ウイレ配信者同士の熱きガチリーグ戦。そのリーグ戦で最下位になった者には重い罰ゲームが課せられた。負けた数 TikTok でダンス動画。35歳ウイレ配信者メスはこの罰ゲームを回避するため数々の死闘を繰り広げた。その結果は1勝8敗。この動画は最下位が確定し、8本のダンス動画を TikTok に投稿するという罰ゲームを負うことになった。35歳 TikToker が初投稿をするまでの物語である。はいはい、そうですね。まあ確かに抵抗がないと言われたら嘘になるかもしれません。まあやはり35歳という年齢もあって体の動きスタミナに不安があります。ダンス経験そうですね、ないです。どんなダンスか、なるほど。そうですね、まあやはり見せるからには派手なダンス。そうですね、僕が小中学校の頃よくナインティナインの岡村さんがやってたブレイクダンス、あれをやってみたいですね。やる気ですか。はぁ、やる気ですか。せっかくやるんだったら全力でやらせていただきます。まあ変にやっぱり恥ずかしがっていてもいけないと思うので、こういうものは、はい、全力でやらせていただきます。よろしくお願いします。ありがとうございました。どうも、メスです。これから、配信者ガチリーグ戦の、罰ゲームとして、35歳、初のダンス動画、全力で、務めさせていただきます。1年にも及ぶ、長い修行期間、この辛い修行に耐え抜いてこれたのも皆さんの笑顔が見れると信じてやってこれたおかげです。それでは僕の全力のダンスご覧ください。
俺の兄貴。